だめだよ、かぶちゃん。ああ、こういうことか。あ、だめだよ、これ。あ、ピザが来た。あ、それ、こっちにあると思う。はい。それで僕ちょっと先に仕事で抜けます。すみません、申し訳ない。はい、中ちゃんの中ちゃん、中ちゃん、仕事に戻っちゃいましたが、ありがとうございました。今 URL 中継してます、ね。
最初だから。で、終わってから、他全員中継されたい。されたいあれあんまりいない。されてもいい。されないと困る。違う。あー。目指したい。成果を見てほしい。あの、ちなみに、これビデオ撮っといたら、そんなもん作ったよっていうのをメールとリンクで、アンギュラーチームに教えるよりはビデオを見てもらった方が、まあ、日本語だけど、早いかなみたいなところはある。ピザがちなみに冷めるので、速攻で冷めるので、食べながらの方いかがですか、皆さん。じゃあ、飲みながら、開けていいんですか。あえてじゃあ温度お願いします。はい、皆さんお疲れ様でした。いっぱい脳を使ったんで疲れちゃいますよね。ということで疲れてもいきましょう。はい、乾杯。チームの発表させていただきたいと思います。よろしくお願いします。AB チームは、グアプリっていうところから、ちょっと始めたんですけど、HungryJS という名前で、ちょっと作らせてもらいました。何かというと、まあ、最初のセッションはグーグー分かりましたか？どういう意味ですかね？あまり覚えてない。どうですか？まあ、わかんないんですけど、はい。ちょっとツールから離れてみようっていうので、どうもダイエットに困っていらっしゃる方が、チームの中にいらっしゃるということで、ダイエットをネタにちょっとしてみましょうかと。まあ、誰かはすぐにわかると思うんですけども、ちょっとやってみましょうっていう方で、やってみました。はい。HungryJS。はい、滑りましたね。はい。じゃあ、これ何かっていうと、はい、次まで行った方がいいですかね。はい。まず日付を選びます。これがあるあるです。マニュアルです。はい。次からご覧になっていただく、アプリの操作マニュアル。はい。要するに、これは何かっていうと、トレーニング、ダイエットの時の、運動するための、運動なり、トゥードを消化していくための、ものですと。で、自分なりのトレーニングのメニューを加えていきますと。で、それを消化していくことで、ポイントが、獲得できる。で、メニューをこなしていくと、最終的には褒美があります。というふうなアプリをちょっと作ってみました。というふうな、形になります。で、実際のデモに入っていきたいと思います。
あれなんですよ、あのマカーじゃないのでわからないんですけど、はい、こんな感じで動いております。で、ちょっとユーザー認証とかまではいけなかったんで、とりあえずこんな感じで入ってみると、日付が出てきます。で、ここにあるのはこんな感じで並んでいますと。で、自分なりに何かしらメニューを追加していきましょうっていうので、ここで、スクワット10回なりっていうのを、超えていってもらう。で、追加すると、こんな感じで新しくメニューが加わりますよと。で、これを今から、やっていただく。はい。はい、じゃあちょっと、押さえてください。自分俺頑張るぞ。スクワットでいいですよ。スクワット10回。スクワット10回。10回でやろう。みんなのスクワット倒すのか。今3回やりましたからね。4、5、6、7、8、9、10。疲れた。はい、そうです。はい。膝には気をつけてください。でもしてください。まあ、そうすると、まあ、やりましたよっていうので。スクワットをやったので、そうするとここにちょっと切れちゃっているんですが、ポイントが溜まっていくようになっています。で、下にすごく気になる褒めてもらうというボタンがあるんですけど、ちょっとこれを押してみるとどうなるかっていうのをちょっとやってみたいと思います。大丈夫？はい。じゃあこれ、押してみます。押してみると、キャノットダウンディスファイルと出るんですが。電話がかかってきます。という感じで、はい、素敵な女性が褒めていただくことができると、そういう機能になってます。はい、こんな感じで、はい、以上になります。ありがとうございます。もう少し後ろにもう一枚あります。あ、本当ですか。はい、本当はやりたかったけど時間をやりたくて、やったら、ポイントをもっと集計して、もっと頑張ったら、ご褒美をあげるとかですね。あと複数の人が入ったら、ポイントのランキングを見せて、競わせるとかっていうのを本当は、次のステージでやりたいと思います。はい、アイドルアジェスって楽しいわ、ということでよろしくお願いします。はい、これ皆さん最後にあの投票するんですよね。1位決めて T シャツあるんですよね、なので考えてください。次の試合は、次はチームひとりさん、ひとりさんにお願いしましょう。すいません、疲れてますか。
HSL カラーカーモデルをマッピングして、あのカラーホイールと明度を表すですね、それを表示するというものです。で、オリジナルは実はダートの方で作っていまして、こうやってです、ね、色を選択したり、まあ、色を絞ったり再度明度を変えに変えられたりとか、そういうツールなんですけども、まあ、もともとですね、これで行き詰まっているのと、ダートを JavaScript にですね、トランスレートするとうまく動かないっていうので、ちょっと慣れてしまって、で、AngularJS は大体同じ思考で作ったのだろうと思ってですね、今日翻訳を試みたんですが、まあ、途中までしかできてなくて、単に、この、カラーマッピングとコントローラー部ですね、まあ、AngularJS で書き直したというぐらいで終わりました。で、コードなんですけども、これは HTML で、肝心のですね、円の部分を、div クラスサークル、LGDB とイコール、チップインチップスというふうに書いてですね、スパンをですね、色ごとにです、ね、生成するという、非常に好きに書くことができて、まあ、それだけでも嬉しい感じです。で、カラースとか、チップコントローラーで、まあ、汚いコードを実装するとされているんですけども、結構やりたかったのが、このコントローラー部分のセレクトを変えるとそのあたりを反映して、このカラーホイールの部分に反映されるっていうのをやりたかったんですけども、どうも、コントローラーからの中に向かう場所をどうするんだろうっていうのでそもそも悩んでいて、
まあ、先生にいろいろ聞いたところ、いろいろ難しいことをしなければいけないということが分かって、個人的にはそれが、今日は個人的にはそれが収穫でした。なので、まあ、頑張ってこれを完成させようかなと思っています。以上です。ありがとうございます。じゃあ、次は、次発表できる方いますか？お願いします。ミナトっていうのは忘れなくされてるんですけど、私は忘れないでっていうスープマイなのです。で、忘れないでといえば、あれ間違えた、戻っちゃった。はい、あれどこ行ってるのって思って、はい、あれなんでそっち行かないの、なんかすごい順番がガラガラになってきて、はい、忘れないでといえば、トゥードゥーリストって皆さん使いますよねっていうことなんですけど、ネタバレが激しいんですけど、トゥードゥーリストの設定する項目って、なんかよく期日っていうのが入ってますよね。で、この期日ってあるけど、いつまでっていつやるのかってよくなりません。で、なんかこういっぱいそのやることがリストになってたまってると、どっから手つけていいのかなとか、いつやろうとか、そういうのが決まりませんので、はい、ToDo リストからカレンダーにやるべきことをこうスケジュール化するっていうことをしたかったんですね。で、そういうものを作りました。で、あ、またなんか戻って、あ、それがなんかここに来てたんだ、それがポケットミーナップです。はい、で、やったことなんですけど、まあ、トゥードゥーリストを作りましたっていうのと、あとカレンダーの表示ですね。これはアンギュラー UI のを使いました。で、なんかそれがフルカレンダーですっていうのを使ってるんで、あの、まあ表示っていうか、そのもの自体はそのフルカレンダー JS のやつは出てきます。で、そこから、トゥードゥーリストからカレンダーにその予定として登録するっていうことができます。あと、そのページ内のそのカレンダーに登録したものが Google カレンダーにも登録されるっていうふうになっています。
ということで、こんな感じのアプリケーションになりました。ポケットで、トゥードゥのところ、ごめんなさい、私がちょっといいですね。トゥードゥとかやって、アドってやつ、まあ、この辺はデモとかでもよくある感じのやつです。で、まあ、もちろんこのスケジュールを削除とかもできます。で、ここにあるカレンダーのアイコンをクリックすると、じゃん、このように追加されます。で、これは、その日の、次の区切りのいいところの時間にちゃんと入って、あとは例えばこれがすごく優秀で何もしなくてもこのアンギュラー UI のカレンダーってこういう機能がついていて、あとは自分でこうやって日付変えたりとか、なんかいろいろ編集ができるようになっています。で、これがちゃんと動かしたのが動いてないのですか。あ、じゃあ、リモートセーブ。なんか動かしていけない。動かしていけない。大丈夫？ダメですよね。登録するとこまでしたんですけど、動かしていけなかったです。登録するとこまでしかちょっとできてないんで、カレン、Google カレンダーの方はこのままですね。なんか時間はやっぱり今の時間だったので。これ認証もしてるんですか。印象がすごい、すごい、すごい、なんか最後にすごいラストスパートでやっていただきました。で、まあ、こっちの方は割と完結していて、例えば新しいタスクっていうのをカレンダーに登録します。で、ここに登録されたやつを、で、カレンダーの方に登録するとこれがスケジュールされたトゥードゥの方に行きます。だからスケジュールされたやつはここで見ればいいし、まだスケジュールされてないみたいなやつはここのリストに入ります。で、こっちのを削除するとチームのこっちのやつも削除されるようになります。あ、ということで動いて、なんかあとちょっとございます。ありがとうございます。で、前やったことはこれです。で、メンバーは、ヨーグリコさんと、前山さんと、私はヨーグとヨーちゃんといます。チームフォゲットミナットでした。今のところで、認証の画面がなかった。あ、認証は、最初にもおっしゃった。デモ前ですよ。もうトークン取ってそのまま寝込んじゃってる感じなんですか。いや、もう結局サーバー側で認証させてプロキシーで。はい、そうです。なんか他に質問とかあったりしないですか。はい、ありがとうございました。はい、次はわかんないですけど、お願いします。
では、パインツリーアイランドのチームから発表させていただきます。僕たちが作ったのは IT カレンダー future.angular.js です。松田の島、それぞれの名前から取って、それをそのまま英語にしています。つまりそれって松島、まあ、これからアイコンはこれでいきたいなとか考えてます。で、言いにくいって声が。皆さん、AngularJS すごい便利だって感じましたよね。また、AngularJS 勉強会来てくれるかな？いいと思う。すごい。もう一回あるんで、ちゃんと練習しておいてください。で、勉強会、皆さん探すときに IT 勉強会カレンダーを見ると思うんですけど、まあ、それをフィルタリング、いたしました。で、そのデモが、これ IT 勉強会カレンダーから Google、カレンダーから取ってきた情報です。で今フィルタリングされてないので全部出てるんですけど、ここに、東京とか入れると、そこをデータバイニングで検索ができます。で、これのソースを説明します。すごいこれをやって、あんまりすごいなと思ったんですけど、この、まあ、デグルーマンボディに、まあ、IT カレンダーをセットして、JSON を取ってきて、スコープのアイテムに詰めてる、JSON フィードを詰めてるだけなんですけど、下のタグのところにフィルタークエリとオーダーバイオーダープロットを設定すると、ここで詰めたやつは、勝手にフィルターできるし、勝手に送迎できるっていう、これをちょっとこう、やって感動したのが15時ぐらいで、わこれいけるこれいけるぞと優勝もらったと思ったのが15時ぐらいなんですけど、まあ、その後8時間やってみたんですが、でが、実はこれ本当はもう一個機能があって、先ほど発表されたアンギュラー UI を使った地図化なんですけれども、これフィルタリングされてません。ちょっと時間が足りずに、ここまでですが、アンギュラー UI を使うと本当に簡単に、このように地図を出すこと、あ、違う、カレンダーを出すことができました。アンギュラー UI に結構僕の方が担当してたんですけど、かなり手こずってしまって、で、僕質問の方にも、松江なんですけど、投げたんですけども、この辺の JS と CSS がどうも必要みたいです。もしこれから皆さん使うようでしたら、ぜひ、こちら後でまた投稿するので、こちらを読み込んで使うようにしていただけたらいけるかなと思います。で、ちょっと時間が足りなかったんですけど、あと1時間くれるかな？
そうですよね、いただけないですよね。すいません、ありがとうございました。これ、あの18時から懇親会が2時間ほどあるので、1時間程度だったらあの頑張っていただいても可能です。ぜひ、懇親会もピザ食っちゃったから。そうですよね、もうあと飲むしかないです。忙しくぜひ懇親させていただいて。ありがとうございました。はい、次は音と私ですか。はい。あれ。あれ。はい。どうしたの？めっちゃ難しい。邪魔だ。YouTube のとりあえずちょっとサンプラーみたいなものを。そこにケーブルが。あ、ケイティにラブラブの時にですね、テレビ番組に出演してハイテンションな可愛い子なんですけども、この動画で、ソースの決め打ちなんですけども、もし時間があったら、例えばいろんな動画を自動的に読み込んできて、いくつかこう同時に表示させたりですね、あとこのループをもうちょっとこう分かりやすく、組み合わせて、もうちょっと素敵な動画が作
作れたらなっていうのは、ここに戻りであります。あのこれ、ずっと続いてますか？ずっと続いてます。困るまでずっと。なんですけど、まあこれ、例えば。やってやると、まあ、コラボレーションが。まあ、今後のコラボレーションが素敵な感じで右という感じです。以上です。ありがとうございます。あ、よろしい。技術的な話はなし。技術的、ちょっと伊藤さんお願いして。技術的には、まあ、先ほど数値を入力していて、その再生箇所とループする秒数とかを、まあ、インプットで入力して、それがそのまんまあの YouTube の API 使って他の再生に反映されるみたいなやつをやってたんですね。そのまあ、先ほどおっしゃってましたけども、動画を増やして、まあ2位に向かって増やすことができて、でさらにその再生のオプションなども2位で増やすしていくことができて、今後でその何ですかね、まあ音楽とかいっぱいあると思うんですけど、それで自分好みのやつをまあ作って、でサーバーまでこうそれをサーバーサイドに投げて保存するっていう、そのサーバーサイドとかも作ってもらってたんですけど、つなぎ込みまではちょっと間に合わなかったっていう感じです。はい。で、その、あ、ちょっと言い忘れましたけど、そのフォームのインプットとかのやつを、まあ、同期的にやる部分を AngularJS を使ってやってます。今、ありがとうございます。ちょっとバカプリーし。では、これ最後ですよね。はい、お願いします。あ、お疲れ様です。チーム常駐ネギです。音と私っていうことで、とりあえずミュージック&ミーっていうのを作りました。 WebRTC 使って自分の声を収録してちょっと面白く流そうっていうことで、とりあえずまずレコーディングをしなきゃいけないんですけど、よっで、やるとりあえず今日、今日の学んだことをできようっていうことで、今日のトゥーザアプリ風のモスプライズのあれをとりあえずそこを実装してっていうあれですね。と、
隠して。おう。なるほど、私は。おう。これをやると。へい。よっ。へい。こんなシュールになりますか。よっ。ちょっと待って、すごい。へい。まだやってない。へい。イルージって言われて。へい。なるほど。よへい。よっ。へい。よっ。感想しようと思ったら。へい。なかった。よっ。よっ。よっ。へい。へい。よっ。へい。よっ。僕たちがやるのを考えたんですよ。へい、よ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 、へい、よ、へい、よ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 、それで1時間くらい流れねえなっていうのを今やってます。よっ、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 よはい、こんな感じです。オーディオをアイマルティシュから入れて、どうやって録音してるんですか？保存してるんですか？ここはですね、調べてたら、の、これだったら、レコーダー .js っていう、はい、これを使っても、JS 自体は、JS 自体が本当にレコーダー簡単で、このスペックっていうオブジェクトを、一通り終わったので、これ採点じゃないですけど、投票で自分のも含めて、自分のも含めていいのかな？いいと思いますか？じゃあやめますか？いや自分のもいいんじゃない？じゃあいいですよね。はい。で、まあ自分のもいいと思うのも含め。投票をしたいと思うんですけど、投票どう？普通普段はスプレッドシートを使って、みんなも大体忘れてるんで、はい、思い出せるようなのね。一回ちょっと振り返りで流して、じゃあ、まあ、挙手でもいいかもしれない。はい。はい。でまあ、一番上から、ハイツイアヤンさん、グーレーピックスで何か、これ、カレンダーを、松島さんのやつは、どう
勉強会カレンダーですね。あの勉強会の API を叩いて、はい、ちょっとですけど、そこを、カレンダー上にフィルターを使ってマッピングしているやつですね。じゃあ、一回全部見ましょう。で、次、上州ネギさん、さっき、多分皆さん覚えてると思いますけど、なんか一言ずつ、はぁはぁ。そうですね。で、次、コメントください。トゥーディスカレンダーですね。でも、あの、僕、からとか、これ多分唯一、なんか色が違うので、覚えてるんじゃないでしょうか。絵になったやつです。で、中3から。トム・クルーズはなんか、いい感じじゃないですか。はい。で、ハングリー JS は一番最初にやっていただいた、あの、ダイエット。トゥーズ、トゥーズでしたもん。なんか、ダイエットを通じた何かサービス的な何かを検討しましたけど。はい。です。じゃあ、ちょっと上から、挙手で、上げていってほしいんですけど、まず、毎日にあげました。あの、Google Appsで何か作ったりです。よかった。本人1人1回だと僕は思ってましたけど、1回だと絶対に自分の手を挙げれば人数多いと思います。はい。でも2回だったろう、2回だともうあの2回挙げたかどうかすらわからない。いや、じゃあそ、じゃあスプレッドシート使う。そんな厳密がいいですかね。厳密っていうか、多分みんな他の人が手を挙げてるのを見てこう考えてずっと思うんですよ。はい。じゃあスプレッドシートで作ってもらっていいですか。で、それを誰でも編集できるようにしてイベントのところにあのリンク入れてください。Google にください。じゃあちょっとあのこれ見ながら、ね、皆さん考えてください。皆さん考えてください。イベントページに行ってない人いますか。 Google プラスのイベントページ開いてない人って一人だけ。それ繰り返すとあの言われる。大丈夫ですか。あ、そうか。バイク2時
高級用のスプレッドシートを用意したので、ブルドット、ブルー、スラッシュ、大文字の Z、小文字の Z、大文字の V、3、大文字の Q。これは皆さん名前書いてあるんで、言われるとこ見ちゃってまずいから、この言われる人だけが見える状態です。投票したチームのところと、ポジションの名前になりますので、うん、この書いたところにですね、書類が1を入れていただくと、カウントしますと、文字は10を入れると、とっても見えないです。ヘッドの台本にしてるところに信用してるのか。1人なんですか。これ、いいにしましょうか。自分ともう1人で。あ、意味ない。自分以外にして一票しよう。じゃあそうしましょう。自分以外で一票。自分以外で。自分のチーム以外に。超楽しい。自分じゃないチームに対して一票、面白かったなっていう、すごかったなっていうところに一票書いてください。やっぱり最初印象が。
あ、自分以外に行くよって言われる。ということは、2個入れてる人は、ドラムロールだからだからだから。
入れてない人、聞いてない人、入れた人、入れてない人が一人。大丈夫ですね。はい、じゃあ全員スプレッドシートを閉じて、そしてこっちだけ表示させると。3位から行く、1位から行く、1位から行った方がいいか、じゃないと T シャツの枚数が分からない、はい、上から上げていくんで、1人チーム、2人チーム、3人チームがそれで6人、5人チームだと5枚入れましたから、はい、あっという間ラブロー、ラブロー、ラブロー、表示するってどこですか、しばらく待ってたら出ない、多分ね、消えてるんです、チームはアンギュラー T シャツ、もしくはこのデラスキンとノート PC に貼れるこのシールを選んでください。 T シャツは今 S が3枚、M が4枚、L が3枚あるので、まあ、上から12、13、何だろうと思って、中で、このチームで考えたらどうしようと思って。皆さん、重要なことがあります。寂しい日が。食べてあげて。そんな
まあ大体みんな分かってるしね、さっきそうだやっぱり一部は何々です以上何をしようそれで、色を順番にこう変えて、まずここから行くと、これが IT 勉強カレンダーチームは、色を、色を、出てるかもしれないです。出てましたね。1、2、3、3点。 IT 勉強会から3点です。えいよ。はい。じゃあ続きいきますね。ヘイヨーさん。
究極の選択になってそんなそんなでもないですよ。割とライトにもらって帰る感じです。そうですよ。合図は93813があります。バックブックエア13と15と両方あるよね。15もあるけどバックブックエア15ガチでね。ガチでね。ちょっとなんか、お渡して。ありがとうございます。何インチがいいですか？15インチ。どっちがいいですか？こっちかこっちか。これもクロームのロゴが入ってた。じゃあこっち。はい、じゃあ。なんかすごいな。落とされた感じ。はい、おめでとうございます。これ15。はい、15。私もいたなし、これが自分になってもいいですね。試してみて、ありがとうございます。3人だよね、3人。何 T シャツ、ギャラスケ T シャツ、T シャツ、サイズは M M、はい、あ、よかった、はい、はい、アメリカンサイズ写真撮りますか。栄養的なあ、確かに変容的な写真です。はい。で、3位が3チームあるんですね。悩ましいですね。 T シャツがあと1、2、しかも L でのことも。T シャツ全員配り切る。 T シャツうちに配り切らなければいいのか。それもすごいね。もらえるかもしれないから。3組で結局じゃんけん。 T シャツ入らない人もいるんだよ、サイズ。 T シャツこれ、じゃあ3位のチーム、全員前へどうぞ。内藤下でしょ。内藤が、内藤ちゃんね。3位のチーム、ハイクリーと1人とハングリーチェイスは全員前へ。でもハングリーチェイス何人でしたっけ。5人です。あ、そうですよね。いや、1人で2人だから3枚で、今日残り5枚ある。1人とかだとね、いいな。残り5枚ある。はい、だから5枚だったらそこ全部でできるかもしれない。どうぞ、各チーム、3位のチームは、前へどうぞ。もう始める。早いもんち？いやいや、早いもんがいっちゃう。だから3人、3人準備するじゃないですか。3位のチームのリーダー1人ずつ3人。じゃんけん。何？あれ一人さんは一人さんじゃなくて、ただのさんじゃなくて。いいですか？じゃんけん。はい。最初はグー。じゃんけん。ちょっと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 。あいっこでしょ。あいっこでしょ。すごいな。あい
おー、これ5人とか言われたら。そう、うん、そうか。はい、じゃあ最初はグッ、じゃんけんポン。おー、まだ分かんないよ。ゲルスキンが欲しいって言ったらどうしたらあるから。順番に、はい、T シャツとゲルスキンとどっちですか。ゲルスキンもう一種でもあるんですね。もちろん、そういうことをやってる人もいると思います。こっちはプロの13インチ。これはプロの13インチで、これは、エアの11、13とプロの15。で、僕これのエアで11。はい、サイズは2000円。ありがとうございます。M がなくなりました。チームの方全員、はい、これ、はい、じゃあ、はい、A さん、もう一枚。あ、そっち、はい、これこっちの1人ずつ、1人ずつだから A は11、11ですね。はい、ありがとうございます。T シャツ頑張りそうですよ。あとは、まだ決めてないじゃない。ないじゃん。13、はい。これ5人ですね。これ5人持ったから、はい、じゃあ2人は。これはあげると、ペタッと貼れない。はい、当ててみましょう。めっちゃいいな、これ。そっち、まだあります。悩んでちょっと。ということで、全部まだあります。ありがとうございます。はい、で、まだまだ何ももらってない人って。はい、はい、はい、やらないと気候が入って。ゲラスキンは結構よくできてるんで、空気入れないように。そうそう、ペターンって貼らないと、ぷくってなっちゃう。ただまあ、よくある液晶の保護シートよりは簡単だと。はい、じゃあ、ポケピンナッツの方も。はい、そう。T シャツは L と S が1枚ずつあります。あとはゲラスキンも。これはね、全員に入れられたそうです。もう一つ13、はい、全員に入れられた。あ、早い。はい、素晴らしい。全員もらいましたね。はい、じゃあお疲れ様でした。おめでとうございます。で、アンギュラーフェイスのスティッカーは全員分あるので、全員分あります。あとですね、宣伝じゃないんですけど、クロームダブルズ HTML5 ステッカー。これも全員多分1枚ずつもらえると思います。あと、ご存知の場所もあるんですけど、龍馬って知ってます？龍馬知ってる人。あ、結構知らないですね。龍馬っていうのは、コロエリシとかがやっている、ブランドとか、そういう、なんでしょう、ね、ツールですね。フロントエンド開発する人が使うツールが、こう、一括して管理できる
夏です。それのキャラクターの4番とか、かわいい。ヨーランドとアイオーというサイトにちょっといろいろ出てるんですけど、そのシールです。ここに入れますね。スキーも出てください。じゃあ、今日この後は。この後は1時間欲しいと言ってる人は1時間やり、それがあると欲しいです。そうですね。とりあえず1時間欲しいと言っていた方の進捗状況だけ確認したいんですけれども。場所は全然使えるんですすぐ今すぐ野球場に向かなきゃいけないんですなるほど。そうですね、予定通り更新会をさせていただきます。更新会じゃない更新会でも先ほど飲んでしまったので、実際に、よろしくお願いしますみたいな名刺交換会になる可能性がある。そうですね、はい。感想を言い合ったり。そうですね。なんか今日、もうなんか情報シェアしてもらったりとか。ちなみにビールってさっきのでもう全部でした。まだある。あ、まだあるそうです。なんで、だから飲んじゃう。配信をしました。